皆さんこんにちは。今回は薪割り用に入手したダイヤモンド型くさびを試してみます。とあるルートで入手した丸太がありますので、これを使って割ってみたいと思います。丸太のど真ん中にくさびを立ててひたすらハンマーで叩きます。良い子のみんなはグローブしましょうね。もっと重たくて細長いハンマーがあると楽だったかもしれません。徐々にですがくさびが刺さってます。刺さってはいますがなかなか割れません。きた割れそうです。割れました。結構叩きましたね。このダイヤモンド型のくさびを使えば4つに割れるらしいですが、半分にしか割れませんでした。丸太にくさびが食い込んでくさびを回収できなくなることはなかったので、まあよしとします。丸太の断面が少々湿っているようです。しっかり乾燥していれば簡単に割れるんでしょうね。この丸太はゲットしてから約1年ほど経過している丸太になります。物置にそのまま保管していたのですが、これでは大した乾燥しないようですね。かといって変な虫が出てきそうなので家の中には入れたくないしな。外だと雪の下になってしまうし、やっぱり物置に入れておくしかないですね。このくらいの太さの丸太を手に入れたら皆さんどうやって割っていますか？斧で頑張りますか？電動薪割り機ですか？最近は油圧薪割り機もあるようですね。機械に頼ればきっと楽に割れるんでしょうけど、それなりの場所を取りますよね。きたきたきた。割れました。これでもまだでかいですが、くさびで割るにはこのくらいが限界ですね。あとは斧で頑張るしかないですね。それかそのまま燃やすかですね。いずれにしてももっと乾燥させないとダメです。キャンプ場に持って行ってその日使う予定で割らなくてよかった。さあ次々割っていきます。この太さの丸太を割る手段がありませんでしたが、割る方法を得得したので、これからは積極的に丸太をゲットしたいと思います。あとはゲットしてきた丸太を乾燥させる方法ですね。物置に放置以外で何かいい方法があればコメント欄で教えてください。さてこれで1本目の丸太を4分割にできました。おじさん、もうかなり疲れました。まだ薪割りを始めて大した時間も経っていないし、もう少し頑張りますが、これは夏にはできませんね。夏にやったら汗だく確定です。やっぱり電動か？今割ろうとしている丸太、とても厄介でした。硬くて全然くさびが刺さっていきません。全然刺さりません。もう嫌になってきました。やはりもっと巨大なハンマーが必要そうです。くさびも抜けなくなってしまいました。後戻りはできません。前進あるのみ後退はない。諦めました。別の作戦を試します。別の作戦とは、くさびが下になるように丸太を逆さまにし、硬い地面に叩きつけることです。ハンマーで叩くより衝撃荷重が加わると思うのですが、それでも10回くらいあってやっと割れました。
4分割にしたいと思いましたが、相変わらず全然鎖が刺さりません。ダメです。こやつは諦めます。もっとでかいハンマーを入手して別の機械に割ります。最近入手したばかりの斧も試してみます。刺さらん。こりゃダメだ。しっかり研いだんですけどね。斧が弾かれとる。いや、硬すぎだろこいつ。もう無理。次の丸太行きます。割れる瞬間気持ちいい。叩きすぎてハンマーの鎖が抜けてきました。しっかり刺しておかないとハンマーの鉄の部分が飛んでいきますので危険です。後日談ですが、筋肉痛と謎の腰痛にやられました。このくさびを買う前に YouTube で情報収集をしていたのですが、もっと簡単そうに割っていたんです。でかいハンマーにすれば簡単に割れるかもしれませんが、結構きついです。1日あたり丸太3本分も割ればお腹いっぱいって感じです。でも鎖があれば丸太を割ることができるので、大掛かりな機械がいらないし、お手軽といえばお手軽です。かさばるし高いけど楽な電動式を選ぶか、コンパクトで安いけど結構つらいくさびを選ぶかですね。いずれも概要欄にリンク貼っておきますね。今日の巻き割りはこのくらいで勘弁してやら。使用済みのくさびはこんな感じです。使用前と大した変化ないです。この分だとかなり長持ちしそうです。これは諦めたやつ。こう見ると結構割ったな。以上、ダイヤモンド型くさびの紹介でした。ご視聴ありがとうございました。この動画がためになったと思ったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。